というわけで、ここからはですね、つい先ほど練習を終えたばかりの、専属学園音楽大学大和田先生に、お越しいただいております。ちょっとお話を伺えたらなというふうに思っております。大和田先生、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。お久しぶりな、はい、はい、でもイベントで何度かね、ご一緒させていただいたりとかしたと思うんですけれども、いつぶりですかね。何回一緒になりましたか、ね。初めてご一緒したのは、私たちがプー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 吹かせていただいたんですよ。吹いた。そうですよね。それこそ前田ホールでやらせていただいて。正直、その企画を聞いた時、どう思いました？いや、全然ありでしょう。あ、本当に？じゃあ正直、演奏を聞いた。演奏を聞いた。まあ、衝撃的でした、ね。どっちがいいだろう。いろんな意味を持ちつつ。そこはじゃ深掘りしないでいこう。でもなんかこう噂を聞いたところによると、うん、あの UFO の2期が始まったあたりからちょっとツイッターを始めたっていう。ここまでですか、ツイッターを。和田先生がすごっ。全然そういうの SNS とか疎くて、はい、で、まあ自分も実は指揮だけじゃなくてサックスを吹いてるんですよ、うんうん、はい、そうですよね。お写真拝見したことサックス吹いてるもん でコンサートやるぞと、でお客さんいっぱいにしたいなと、そんである人からやっぱりツイッターやなきゃダメだよ、そうだったんですね。それで始めました。どうですか、わけわかりません。反応はありましたか？反応ありましたよ。でももう有名人ですから、 UFO 界隈では、うん、本当ですか。ラジオとかで大和田先生って言ったら、ああって感じですもんね。伝わります、そんなことになってます。そんなことになってます。で、演奏会に見に来てくださるファンの方もたくさんいらっしゃるので、ちゃんとしないとダメですね。でも実際ユーフォニアムが放送になって、はいはい、でこうコンサートとかで実際指揮として立ってくださってるから、はい、大和田先生っていうお名前がこう広まってる中で、はい、何かこうフレッシュマンウィンドアンサンブルの方とかに影響とかありました？反響とか。世の中では、はい、僕を関係ないことにすればユーフォニアムがすごく売れてるらしい。それすごい、結構聞きますよね。本当ですよ。実際にその新入生とかで UFO を見て入りましたみたいな生徒さんっていらっしゃったりするんですか？ いるみたいです。すごい、すごい。だから将来専属にもね、はい、こういうことができるんだったら目指すぞみたいな、はい、音大目指す高校生とかいるみたいです。すごい。それも作品の影響ってもう間違いないでしょ。いや違うよ、違うよ。大和田先生のここ、失礼しました。そこです。手腕です。おめでとうございますよ、本当に。でも、毎年メンバーは更新されてるわけじゃないですか。そうですね。今年はどうなんですか？今年は、今回やる演奏会のメンバーですか？はい、そうですね。そういうこと。これが多分皆さんのところに届くときにはもうこの演奏会は終わっちゃってるんですけど、うん、そういうことですよね、はい。大抵が 90% 3年生で構成されてます。なるほど。じゃあ意外と今回初めて吹く人は少ない。少ない。おすごい、うん、ベテランチームになりました。すごい。フレッシュマンと言いながらもベテランチームっていうなんか面白い感じですね、フレッシュマンといえば本当はね1年生うん最初のだから第1期は1年生からスタートしたんです。そうですよね。だからかれこれこんだけ続いた素晴らしい、でも長くずっと UFO に関わってくださってる方々ってことですよね。そういうことです。それだけ UFO もだいぶ長いこと続いてきたってことですよね。いや、その実際にその生徒さんの中でこう作品をこう見てくださってる方って結構いらっしゃるんですかね？いると思います。あ、もちろんいると思います。それで何ですか、リズとアウトリ、はいはいはい、あれは専属で上映させていただもらって学生たちが集まって見たんですよ。すごい。僕2回見ました。リピーターもうだから映画館行くこともなく学校で見られた。あ、ダメですか、映画館でも学校でね、うん、贅沢。どのシーンが好きですか？誰が好きですか？誰が好き？大事。誰が好きね。誰が好きですか？いや
やっぱり覚醒したみぞれですかね。ああやっぱこう本当に音楽をやられてる方からすると、うん、あのこうステップアップってステップアップ奇跡なんですかね。奇跡というかやっぱりあの音楽のなせる力というのかな、うん、そういう感じはありますよね。実際に公式で指導をしているわけじゃないですか、うん、生徒さんの、はい、そのなんか演奏の仕上がりをその映画で確認した時に、うん、こうなんか違ってくるものとか感じることって何かあるんですか。いやでも結構ね、なんだろうこれ変だな、親心みたいな感じなんだけど、お前らよくやったなそんな感じに撮りますね。やっぱりそれだけ出来が良かったと思いますし、そのちゃんと録音で何ですか整理されて作っていただいているところもありますけども、やっぱりその聞いてみて、あ俺たちよくやったなみたいな、そんな感じですかね。あじゃあちょっと大和田先生から見た滝先生ってどうなんですか。どうなんですか。いや羨ましいですね、あんな細いとそっちかなそこもうね、塩ビ服をコンクールで着るなんてね考えられませんよ。そうなんですか。あの体型じゃなきゃ無理ですそうなんだ。コンクールっていうのは夏場なんで。そうですよね。塩ビ服着たらもう暑いわ暑いわ。でも滝先生あの燃えて振った後汗流れますよね。流れてましたね、うん、僕がやったら多分滝になると思います滝先生、滝先生になれるじゃないですか。滝先生になれますよ。そこいいとこですじゃあ次の演奏会は、はい、もしあったら、この次の演奏会がもしあったら、はい、塩ビ服、塩ビ服着れるかな、家にあるんだけどもう大丈夫かな。 あるんだ。ありますよ一応。いや見たいですよ。見たいです。見たいですか。滝先生になった和田先生見たいです。滝野性格まずその前に何かやることがあるような気がするけど、まあ、急に、うん真面目考えてみます。ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、いやちょっとまだまだインタビューしてっても大丈夫ですかね、うん、実際に、はい、まず音楽吹奏楽の題材にしたアニメを作るってお願いしますってお話を聞いた時の第一印象をまず素直に聞きたいなと思ったんですけれども、まずちっともこう本当っていう感じでビジョンが浮かばなかったですね。そうなんですか。吹奏楽を題材、まあ体育会系みたいなとこありますからね、はい、吹奏楽って部活は、うん、だから部活のテーマ性というのはあると思うので、うん、なんて言うんだろうな、それでいいと思うんですけど、音楽もちゃんと吹奏楽でっていう、うん、結構はありがちなのはオーケストラ、弦楽を使った方の映画とかだとそうなりますよね、ジャズに振るとか、ね、そうジャズに振るとか、うん、そこをちゃんと吹奏楽の生音でいくっていうところは本当かなと思ったんですけど、実際はね、いや素晴らしいことだと思います。世界的にもないでしょう、すごい相当褒めの言葉を、世界制覇できませんかね。知りませんよ。言い過ぎですか。大丈夫ですか。どっか行きたいです。まずアジアかなんか行きたいです。アジア、まずはアジアでいいんですか。まずアジアから。なんかこうやっぱマーチングとかが馴染みがあるのはやっぱアメリカとかがあるらしくて、マーチとか吹奏楽のそれはアメリカ盛んですよね、うん、アメリカに行った時はすごく日本で作ってるアニメだけど、うん、アメリカで育った子供たちが共感しやすい内容だって、うん、あそうですか、おっしゃってるお母さんとかいらっしゃって嬉しい、面白いななんていうふうに思ったりしました。いやなんでアジアって言ったかっていうと、やっぱりあっちも今すごく吹奏楽盛んになってきてて、そうなんですか、うん、楽器も随分良くなったし、吹奏楽全然上手なバンド増えてきてるんですよね。でじゃあ広めるなら今って感じですね。響けゆう子の、何ですか、韓国バージョンじゃないですね、あれアジアとか言っててよく分かんなくなっちゃったけど、韓国バージョン、アジアで放送できるような、そうですね、シンガポール行ったりとかしてましたね。向こうでも放送あったりしました。放送あったんですか。あったんです。じゃあフレッシュマン連れてってくださいよ素敵。でも分かんないですよ、もし今後展開が進んでいったら、うん、そうなることになります。全国大会から世界大会になるかもしれない。ね、わお、夢は大きい。そう、最後は宇宙大会まで行きます。宇宙大会
競い合う人がいるかな。そうですよ、もう弾いてたら今なんか違うビームとか出てくるようになってくる、物が違くなってきた、吹いてたらなんか違うものが出てくるようになるかもしれない、まあ、まだ夢は広いということで、そうですね、はい。